皆さん、こんにちは。いかがお過ごしでしょうか。この時間は私たちの身の回りにある一つの言葉を少し深く掘り下げてみたいと思います。その言葉は疎開。もしかしたらほんの数年前の出来事として記憶に新しい方も多いかもしれません。ですが、その言葉がもともと持っていた意味、つまり戦時下の悲しい記憶と現代社会における新しい戦略としての顔、この全く異なる2つの側面をご存知でしょうか。今日はこの疎開という言葉がたどってきた道のりを一緒にゆっくりと歩いてみたいと思います。さて、改めて皆さんに少しお尋ねしてみたいのですが、疎開と聞いて今皆さんの頭の中にはどんな光景が、どんなイメージが浮かんでいるでしょうか。おそらく多くの方がほんの数年前に私たちが経験したあの世界的なパンデミックの中でのある出来事を思い浮かべるのではないでしょうか。そうですよね。コロナ疎開。ここ数年、まるで新しい言葉であるかのように私たちの周りで広く使われるようになりました。パンデミックが世界を覆う中で、都市部の密集、いわゆる3密を避けるために、一時的に地方や、あるいはご実家などに移動する、そういった動きを指す言葉でしたね。ただ、この現代における疎開は、決して手放しで歓迎されたわけではなかったんですよね。こちらが示すように、2020年の4月、まさにパンデミックの恐怖が日本中を覆い始めた頃ですが、SNS 上でのこの言葉に対する反応は、実に8割以上がネガティブなものだったんです。当時はまだウイルスの正体もよく分かっていませんでしたから、都市部から地方へウイルスが持ち込まれてしまうんじゃないかという強い不安や恐れがありました。その結果として、コロナ疎開という言葉は、時として自分勝手で利己的な行為だという厳しい批判の目にさらされることになったわけです。では、そもそも、この疎開という言葉は、一体どこから来たんでしょうか。ここから少し時間を遡ってみたいと思います。その歴史の扉をそっと開いてみると、現代の使われ方からはとても想像がつかないような、非常に重く、そして悲しい過去が静かにその姿を表してきます。まずは言葉そのものの成り立ちから見ていきましょうか。疎開の疎という字。これは、まばらであるとか、間が空いている状態を指しますね。そして、開は、開く、展開するという意味です。ですので、文字通りに解釈すると、まばらに開くということになります。よく例えられるのが、卵かごの話なんですけれども、一つのかごにすべての卵を入れておくと、もし落としてしまった時に全部割れてしまうかもしれない。でも、いくつかのかごに分けておけば、そのリスクは分散できますよね。考え方はそれと同じで、リスクを一箇所に集中させずに空間的に散らばらせる戦略。これが疎開という言葉の元々の意味合いなんですね。こちらは疎開という考え方が時代とともにどう姿を変えていったかを示しています。もともとはですね、第一次世界大戦以降、飛行機からの爆撃という新しい戦争の形が生まれたことで、軍隊を分散させるための純粋な軍事用語だったんです。ところが、戦争が兵士だけの戦いではなく、国全体を巻き込む総力戦というものに変わっていく中で、その対象は兵士から私たちのような一般の市民へと大きく広がっていきました。1937年に防空法という法律ができて、空襲から国民を守ることが国の役割となり、そして1943年、戦いの状況が悪化する中で、都市疎開実施要項が閣議決定されます。この瞬間から疎開は個人の判断ではなく、国家が国民の移動を管理し命令する巨大な政策へとその姿を変えたわけです。そして、その国家による巨大な政策の中でも、おそらく今も多くの人の心に最も深く、そして痛ましく刻まれているのが、これからお話しする学童疎開です。この数字をご覧いただけますでしょうか。40万人以上。これは1944年、太平洋戦争の重要な拠点だったサイパン島が陥落し、日本の本土がアメリカ軍の爆撃機 B29 の航続距離内に入ってしまったあの頃、つまり本土への空襲が避けられない現実の脅威となった後、親元を離れ、見知らぬ土地へと集団疎開させられた国民学校に通う子どもたちの数です。お国のため、
そして子供たちの命を守るため、誰も逆らうことのできないその大きな命文の下で、国家の命令によってこれだけ多くの家族が半ば強制的に引き裂かれることになりました。さて、こちらが示すのは、疎開先での子供たちの生活のあまりにも厳しい現実です。国の宣伝映画などでは、子供たちが自然の中で元気に暮らす、どこか牧歌的な風景が描かれましたが、その実態は全く違うものでした。最大の、そして最も日常的な敵は上でした。食事といえば、お米の粒がほとんど見えない水のようなお粥や、小麦粉をただ練って茹でただけの水豚。成長期の子供たちにとってこれは本当に辛いものだったと思います。栄養失調に苦しんだ子供たちがイナゴやカエル、時にはヘビなどを捕まえて食べたという痛ましい記録も数多く残っています。また、お寺や旅館の大広間に何十人もの子供たちが雑魚寝する生活は衛生状態も最悪で、シラミや海鮮という皮膚病が蔓延しました。そして地元の子供たちからは都会から来たよそ者として扱われ、いじめに遭うことも少なくなく、精神的にも深く孤立していきました。学校での勉強ももはや名ばかりで、その時間の多くは食料を増やすための農作業といった労働に費やされたのです。これは実際に疎開を経験したある子供の日記に残されていた一文です。空腹を忘れるために食べ物の絵を描いた。このあまりにも短い言葉の中に、一体どれほどの思いが込められているのでしょうか。彼らがどれほど過酷な状況に置かれていたか、その心の叫びが聞こえてくるようです。お母さんが作ってくれた温かいご飯、真っ白なお米、そんな当たり前の日常を夢見ながら、彼らは日々空腹と、そして孤独に耐えていました。先ほど申し上げた40万人以上の子供たちの多くが、このような言葉には尽くせない経験をしたのです。さて、次にもう一つの疎開に目を向けてみましょう。それは建物疎開です。これは人を危険から遠ざけるのではなく、人が住む家そのものを意図的に、そして強制的に壊していくという、ある意味ではさらに過酷な国家の政策でした。なぜわざわざ自分たちの手で家を壊すなんてことをする必要があったんでしょうか。当時の日本の都市は皆さんもご存知の通り、木と紙でできた家が本当に迷路のように密集していました。ここにアメリカ軍が焼夷弾、つまり火事を起こすための爆弾を落とせば、ひとたび火の手が上がるとあっという間に燃え広がり、街全体が巨大な炎に包まれてしまう危険がありました。そこでその延焼を防ぐために、あらかじめ強制的に家々を取り壊して巨大な空き地、いわゆる防火帯を作ったわけです。この政策によって全国でおよそ60万戸もの家がそこに住む人々の思い出とともに失われました。皮肉なことにと言うべきなのかもしれませんが、原子爆弾が投下された広島の現外の平和大通りのように、戦後この破壊によって生まれた広大な空間が都市の主要な道路や公園の基礎になった例も少なくないのです。そしてここで物語はあまりにも有名な悲劇へとつながっていきます。当時成人男性の多くは兵士として戦地に送られていましたから、この危険な家屋の取り壊し作業には多くの中学生たちが学徒動員として駆り出されました。このスライドにある数字、およそ8200人。これはあの日、1945年の夏、広島の町の中心部で町を守るための作業に当たっていた、まだ12歳から14歳という本当に若い生徒たちの数なんです。そして、運命の日がやってきます。1945年8月6日、午前8時15分。場所は広島です。このグラフが、そのあまりにも残酷な結末を静かに物語っています。空襲の火災から町を守るための建物疎開、その作業にために爆鎮地近くの屋外に集まっていたおよそ8200人の生徒たちは、上重に屋根もなく、隠れる場所もなく、まさに遮るものが何もない状態で、人類史上最初の原子爆弾が放った数千度の熱線と凄まじい爆風をその体で直接浴びることになりました。結果として、その日のうちにあるいはその後の数日間で、彼らのうちおよそ6300人が命を落としたとされています。死亡率は実に 77% 以上。町を守るための作業が皮肉にも彼らを最も無防備な状態で、歴史上最も危険な場所へと集めてしまったのです。しかしですね、
戦争中の疎開は、すべてがこうした悲劇や苦しみだけを生んだわけではありませんでした。あまり知られていないかもしれませんが、破壊の嵐が吹き荒れる中で、人や建物だけでなく、この国の知性そのものを守ろうとした静かな戦いもありました。それが文化の疎開です。この40万冊という膨大な数は、東京の日比谷図書館が空襲によって焼けてしまうことを恐れて、郊外の安全な場所へと運び出した貴重な本の数です。図書館の職員の方々ももちろん、近隣の学校の学生たちも動員されて、トラックやリヤカー、時には自分たちの背中に本を背負って、先人たちが射した膨大な知識の結晶を必死に戦火から守り抜きました。すべてが壊され、死が日常であった時代の中で、文化と知の玉だけは決して消してはならないと、未来へつなごうとした人々の静かですが鋼のように強い意志がここには感じられます。さて、ここまで疎開という言葉が背負ってきた本当に重い歴史を見てきました。子供たちの涙、壊された家々、そして広島の悲劇。この歴史的な文脈を心に留めた上で、もう一度私たちの生きる現代に目を戻してみましょう。21世紀にいわば生まれ変わった疎開は、一体どのようにその姿を変えたのでしょうか。実は戦時中にも軍事工場を空爆から守るための工場疎開というものがありました。これは敵の飛行機から物理的に見つからないように生産拠点を地方や山の中に移すというまさに隠れるための守りの疎開でした。一方、現代の企業が行う本社機能の地方分散、例えばパソナグループの淡路島への大きな移転などは事業継続計画 BCP の一環ですよね。これは首都直下地震のような災害やあるいは新たなパンデミックが起きても決して事業を止めないためのより戦略的で能動的な攻めの分散と言えるかもしれません。根底にある一つの場所に全てを集中させるのはリスクだという思想は戦時中も今も全く同じですが、その目的と手法は時代とともに大きく進化しているんですね。この表がまさに今回の話のまとめと言えるでしょう。戦時中の疎開と現代の疎開。これを比べてみると、その構造的な違いがはっきりと見えてきます。まず最も大きな違いは、誰がそれを決めるかという主導者です。戦時中は国家による強制であり、国民に選ぶ自由はありませんでした。しかし現代はあくまで個人や企業による任意の選択です。その動機も爆弾から命を守るという物理的な生存から感染を避けたり、より良い生活の質、QOL を求めたり、あるいは事業を継続させたりと非常に多様化しています。そして社会の反応も興味深いですよね。かつては国民の義務として誰もが受け入れたものが、現代では利己的だという厳しい批判と、一方で先進的だという称賛が入り混じる非常に複雑なものに変わりました。この変化は戦後75年以上の歳月の中で、私たちの社会の価値観がつまり国や社会全体が優先された時代から、私、つまり個人の選択や幸福が尊重される時代へと根本的に転換したことを何よりも雄弁に物語っているようです。疎開、たった一つの言葉ですが、その旅路をたどることで、日本という国が国家という大きな物語のために個人が尽くした時代から、私たち一人一人が自らのリスクと向き合い、自ら選択する社会へといかに変化してきたか、その輪郭が鮮やかに見えてきたように思います。私たちはこの言葉の背後にあるあの子供たちの重い歴史から何を学び、これからの未来にどう生かしていくべきなのでしょうか。自分自身の、そして家族の安全を守るための個人の選択と、社会全体に対する見えない責任、過去の悲劇を二度と繰り返さないために、その繊細なバランスを私たちはどう見つけていくべきなのか。この問いは、不確実な時代を生きる私たち一人一人に静かに投げかけられているのかもしれないですね。